あれ武蔵あれやんな、ラスベガスで、はい、前カシメロとスパーやったんちゃうん。そうです、去年の 10月とかにラスベガスで合宿してる時に、うんうん、ちょうどカシメロがサウスポーの、テテです。あ、テテ、テテ、うん、テテな、うんうんうん、前でサウスポーを探してて、で僕もオーソドックスを探したんで、まあ、うん、お互いパートナーでやろうかっていう。おお、え、何回やったんスパーリング。もう1ヶ月ぐらいこうやるはずだったんですけど、週3ペースで、うん、なんか2回目か3回目の時に、うん、僕のボディがすごい入る時があって、うん、おうおう、その日も8ラウンドやる予定だったのに、おお、一騎打ちで、で5ラウンド目にボディが効いて、うん、6ラウンド目入る時になんか具合が悪いって言って帰っていって、そこから来なかったエディングが降りていた。そうそう、もうリング降りて、もうセコンドの、まあ、コーナーのトレーナーとかと、うん、悪いなみたいな言って、なんか病院行って、嘘よ。そう、そこからもう一回も来なかったですね。ほんならトータル2回だけやったら、2回3回とか。2回か3回ですね。ああ、そうなんや。どうなんカシメロは。カシメロはやっぱ一番強い。パンチ力が強いですね。パンチあんねやっぱり。はい、でフェザー級の僕がやって感じるんで、うん、やっぱ相当強いと思います。へえ、やっぱバンタム級やもんな。強いというかやっぱ硬いですね。硬い、硬いです。ああ、でもやっぱり海外の選手なパンチ力硬いよな。なんか硬いです。あれなんでなんよな。初めてやった時、まあ僕も向こうバンタムなんで、うん、まあパンチ力とかそんなにこう気にしてなかったんですけど、うん、手合わせしてめっちゃあるなと思って。海外の選手でなんか僕の偏見からして、なんかこいつらなんか入れてんじゃねえかと思って。あ、それぐらい、はい、結構硬くて、ほなそれ試合やったら結構あれちゃん、プレッシャーにかかるんちゃん。プレッシャー相当、はい、効くと思いますよ。もうフェザー級なんか俺何回か試合見たことあんねんけど、結構変則やろ。はい、あ、変則っす。なんかトリッキーな感じで、なんか体もなんか柔らかいやん、なんか。動きもトリッキーで、なんかパンチの出どこもトリッキーみたいなの変わってます。で、なんか結構接近戦とかも、なんかガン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 打ってくるやん、なんかな。もう試合見てたらな、そんなんけど。際に打ってきたり。僕が一番聞いたのがもう、うん、一番最初にスパーリングやった時に、うんうん、1ラウンド目が終わってもう後ろ向いてコーナーに戻ってる時にパンチを打ってきたの。いや、それあかんやん、そんなそれは聞くわよ。いや、もうそれ足にまで効かせました。嘘や。あ、本当です。で、もうだから2ラウンド目はもう足使ってダメージ回復させてました、ずっと。そんなに。そうです、そうです。うわ、どこもらったん。いや、もう後頭部にバーンもらって。はい、でもサラスも、うん、油断するなって怒ってて。ああ、はい、もうやっぱ危ないですね。そういうなんかパンチあるのに。ああ、パンチあんのにな、そういうことな。ああ、でもほんまに海外のやつはそういうちょっと汚い技うまいよな。なんかな、うまいですね、本当にクリーン、うん。でフィリピン人とか、はい、フィリピン人とかメキシコ人って結構そういうのうまいね。やっぱトレーナーが多分そういう風にして教えんねやろな、多分。うん、なんか結構うまいよね。多いんですか。多いよ、結構。まあ日本人が綺麗すぎるんでしょうね、多分。そうそうそう、綺麗に戦いすぎるから、はい、海外のそういうラフな選手が来たら、うん、うわーって言って混乱して、うわ、どうしようどうしようどうしようってなるよな。でそれで、まあ、試合でズルして効かして、うん、まあでも1回じゃ反則にならないわけで。ならへんな。それが後々響いて負けるってこと全然あるんですね。いや、ほんまにボクシング、そういうちょっとの油断でな、ミスでやられるからな。もらった方が悪いみたいな感じなんですけど。あ、まあ、でもフィリピン人とかって結構体折り柔らかいイメージあんねんけどな。俺フィリピンで結構スパーリングとかやってんねんけど、はい、なんかフィリピン人ってこの体の動き柔らかいね。なんかパンチ入れてもなんか長強な感じ。うん、あれやっぱカシメロもそんな。
カシメロもそうですね、柔らかくて、うん、そうですね、なんかバネがあるというか、あバネあるよな、なんかパッキョみたいな感じでした。あこういうステップパパパパパンってこう、はい、勢いあるよな、初めのその前半の、でもスタミナは結構ないよな、なんかな、ないですね、やっぱ武器が弱いですね。いやでも海外の選手みんな、あそうですか、ボディほんまに弱い、弱いですね。そう、初めそのカッコつけてバンバンバンってやんねんけど、ちょっとボディとか入れたら、はい、ちょっと顔んとか言ってちょっともう理由つけて帰っていくときありますね、本当に。そうそう、やめるからな、途中で。日本人は絶対そういうのないけどな、はい、メキシコとかなんか気持ち強いって聞きましたけどね、僕。でも全員が全員じゃないけど、あでもなんか知らないけど根性あるな、こっちのやつは。殴られても殴られてもずっと前に来るもんな。日本人とメキシコ人はすごい気持ち強いって聞きます、ね、あ強いな、日本人もな、絶対倒れへんもんな、はい、うん、でもまあ我慢しすぎてアホになるけどな、逆に。ボクシングだけが全てじゃないからな。そうですね、だから、まあ、メキシコもそうやけど、メキシコのボクサーも引退した後って結構何も考えてないっていうのが多いな。へえ。で、まあ喋られへんっていうパンチドランカーみたいな。ああ、うん。多い、めちゃめちゃ。武蔵、もしあの次あのカシメロと井上やったら予想はどうなん？僕、そうですね。まあ井上選手は僕手合わせしたことないんで、あれ、うん、あのパンチをまともにもらうなら。うん、まあ、井上選手でもやっぱ僕は倒れるんじゃないかなと思うんですけどね。ああ、やっぱあの8オンスであれをまともにもらったら。でもやっぱりその、うん、パンチは強いですけど、やっぱ欠けてる部分もカシメロあるんで、うん、その気持ちとボディの弱さ、うん、ああ、まあまあまあ、そうやな。まあ、井上選手はやっぱそういうところも整ってるんで。うん。で、ディフェンスも上手いしな、スピードもあるしな。はい。判定まで行くならやっぱり井上選手で。うん。まあカシメロが勝つとしたらやっぱ KO で、でもそのカシメロが KO って言っても前半じゃない、後半だったらやっぱスタミナ切れたら、はい、いやもう多分井上がすぐ仕留めに行くと思うけどな、そこは。い、なんでもそのトリッキーな動きってどこまで翻弄して、うん、強いパンチを前半にいかに当てれるかじゃないですかね。初めの 1,2,3 ラウンドが多分鍵やな、ね、そこをうまくやられたらもう終わり、もう負けそこし、ああそうやな。まあ、ただそのパンチがある選手ってやっぱボクシング分かんないですよね。どこ、そうやな、一発があるからな、はい、あるんです。試合がやっぱ8本差やからな、うん、ほんまちょっとのところ油断したところでポーンとか、やっぱりこことかな、テンプルとか、はい、そのもらったらやっぱり一発効いたらそこで一気に来られたら終わりやからな。そうですね、ほんな今まで井上がやってきた相手の中では強敵やな、ほんな。そうですね、あでフェザーの僕がパンチ感じるんでバンタムだと。そうやな、そうです。あとはその勢いに乗ってるっていうのもありますよね、そのテテに勝って。ああ、それもあるな。でもお互いやっぱり勢いあるからな、うん、はい、なんかまあやったらまあ結構面白い試合になるな、ほんなそれは。そうですね、まあ、あとはそのコロナでお互いどういうコンディションで来れるかっていうのもあるんですけど、うん。